信号待ちをしています。足まで待ちます。
次は長岡天神に停まります。出口は左側です。本牧方面各駅へは左側の準急にお乗り換えください。この先桂でも準急に連絡いたします。続けてお客様にお詫びを申し上げます。先ほど前方の列車飛んだ高槻市駅間の踏切におきまして踏切の安全確認を行った影響により電車の到着が遅れましたことをお詫びいたします。車内にお忘れ物のないようご注意ください。お出口は左側です。高槻市です。お忘れ物のないようご注意ください。踏切の安全確認を行った影響により電車の到着が遅れましたことをお詫びいたします。車内にお忘れ物のないようご注意ください。